あなたの目が試される。この異常の正体は？梅雨の本棚、湿気が重すぎるのにホコリだけが動いている。昼下がりの踏切、いつもと違う角度で影が伸びている。公園の砂場に子供の足跡が消えかけてゆく理由。あなたが感じた引っかかり、それが全ての始まりだったのかもしれません。